キャリア十分、テクニックも12分、ノアジュニアの第一人者小川芳成、これまでジュニアのタイトル戦線にはほとんど絡んできませんでした。しかし今宵リッキー・マルビンと組みまして GEC ジュニアタッグに挑戦。ついにノアジュニアの重鎮が重い腰を上げました。スピードと空中技のリッキー・マルビン、そしてテクニックと切り返しの小川芳成、マルビンのテーマによって小川が入ってきました。この対照的な2人がタッグを組みましてジュニアタッグのベルトを奪いに来ました。チャレンジャーチーム小川芳成、そしてその後ろからリッキー・マルビン、ついに小川がジュニアのベルト、そのジュニアタッグのベルトに手をかけます。超えていない壁、超えなければならない壁、それが小川芳成。その小川をタイトルマッチの舞台に引きずり出すことに成功。丸藤青木は今宵プロレスの生き地引きに触れます。誰もが認める小川芳成のうまさ、しかしここのところタイトルマッチには絡まず不気味な沈黙を続けていました。さあ現れたチャンピオンチーム、その小川を丸藤青木はついにタイトルマッチ GHC をかけた戦いに引きずり出すことに成功しました。GHC ジュニアタック2度目の防衛戦、丸藤青木、チャンピオンチームが願い続けた小川との一戦、ついに実現です。試合前に GHC タイトル管理員永銀春より選手権試合宣言でございます。認定書、この試合は GHC タイトル管理委員会が認定する GHC ジュニアヘビー級タッグ選手権試合であることを宣言する。2011年2月3月5日 GHC タイトル管理委員長ハリーレース代読永銀。続きましてチャンピオンの GHC 四大選手権 GHC ジュニアタッグ選手権試合であります。第13代王者丸藤青木組から一旦このジュニアタックのベルトが返還されます。このジュニアのベルトに手をかけるか、小川マルビン組です。第13代チャンピオンチームの2度目の防衛戦です。 GHC ジュニアヘビー級タッグ選手権試合、60分一本勝負を行います。青コーナー挑戦者チーム220パウンド小川芳成、初体感へ現れた小川芳成、195パウンドリッキー・マルビン、3度目の体感へ取り返すリッキー・マルビン。我がコーナー第13代チャンピオンチーム210パウンド青木敦史、戦慄のアサルトポイント青木敦史、215パウンド丸井直美、ついに対角線に立った丸藤直道、小川との一戦を迎えました。 GHC ジュニアタック選手権試合、第13代王者丸藤青木組2度目の防衛戦、60分の一本勝負です。こちら丸ビン小川組、入場テーマも丸ビン、そして選手コールは小川が先でした。そしてこちらチャンピオンチーム2度目の防衛戦、丸藤青木組であります。金本タイガーから奪い、そして大阪プロレスの小峠原田組に初防衛成功。今宵が2度目の防衛戦、さあ先発はハイタッチを交わした青コーナーマルビンが先発、赤コーナーは青木が下がりました。 GAC 4大選手権、 GAC ジュニアタック選手権試合、60分の一本勝負、そのゴングを聞きました。いきなり速い動き、飛び越えて倒立して戻ったところ、逆のエルボー、マルビンが放っていきました。髪の毛を青く染めている、ロープに飛んでかわしていく、ここも動きをよく見て飛びついた、リング下に丸藤、それを見たマルビンが飛ぶか、倒立してリングの中に回転戻りました。緑のマットのど真ん中、チャレンジャーチームリッキー・マルビンであります。3度目の体感を目指しています。かつてこのマルビンは GAC ジュニアタッグ第6代のチャンピオン小太郎とのタッグでした。そして第11代石森とのタッグ、これでもチャンピオンでありました。そのマルビンは石森と組みまして、去年の8月この同じ有明コロシアムで金本タイガーに敗れ、そのベルトが流出しました。さあ小川が入ってきました。願い続けたこの小川とのタイトルマッチ、
先発のマルビンから小川にタッチが交わされました。試合の権利が移っています。さあタイトルマッチでついに小川とこの丸藤、ダックの取り合い、腕の取り合い、ヘビー級戦線を中心に戦っていたこの小川が逆たぶりにこのジュニアのタイトルマッチに現れました。側転から足をかわされて払われてカバーまで持ってきます。テクニシャン、スピードもあります、切り返しもあります。うわ、吉野この動き、そして腕を支配されて、いや、抑えていった、マルジが抑えている。この小川義成は GAC ジュニアタッグの挑戦というものを考えますと2004年の4月リファ有明、当時初代ジュニアタッグチャンピオンだった丸藤健太に挑戦したあの時以来ということになります。あの時は小太郎とのタッグ挑戦しましたが、小川が丸藤のなだれ式白の井を食らいまして敗れています。それ以来およそ7年ぶり2度目の GAC ジュニアタッグ挑戦であります。あー、目つぶし、動きをよく読んでいます。足を払ってカニバサミからサイドから来たテイクのドロップキック、顔面直撃。そしてこの小川の GAC 自体への挑戦ということを考えますと2005年の1月のあの神戸、伝説のあのアメリカ人チームにベルトが渡ったあの GAC タッグ、あれ以来ということになります。先発の マルビンに戻しました。そして赤コーナーは青木です。この青木はそのチャンピオンとして金本タイガーから奪った去年の12月のディファ、そして初防衛戦1月15日の大阪、ともにこの青木がアサルトポイントで3カウントを奪っています。今日この試合を臨むにあたってもしっかりと自分のプロレス、自分の技でワンツースリー、スリーカウントを取りたいんだという話をしていました青木敦史。足を支配していくか、グラウンドでここは巧みにスタンドに持ってきましたが巻き投げていく青木。一戦一戦戦うごとにチャンピオンとしての風格も備わってきています青木敦史。一方誰もが認めるテクニシャン、大ベテランの小川義成です。プロレス歴、デビュー歴も25年を超えまして円熟味を増しています。小川は久しぶりのジュニアのタイトルマッチ、ヘビー級戦線中心でありましたが、今日この有明コロシアム大会で GAC のジュニアタッグに挑戦です。有明コロシアムと小川といいますと、あの5分かからず秋山から GAC のヘビーを奪ったあの同じこの有明コロシアムであります。あれは2002年の4月の7日、当時第2代チャンピオンだった秋山をわずか4分20秒で下しまして、第3代の GAC ヘビー級王者に君臨いたしました。またその後この小川は三沢さんとのタッグで第2代の GAC タッグチャンピオン、第8代の GAC タッグチャンピオンでもありました。その小川がおよそ7年ぶり2度目という GAC のジュニアタッグへの挑戦です。赤コーナーで小川を押さえつけながらマルビンの動きも警戒していました丸藤です。大阪での初防衛成功直後、小川義成を引っ張り出すと話していたチャンピオンの小川、腕を離しません。念願のこの小川とのタイトルマッチということになります。7年前はこの丸藤が小川になだれ式白縫いで3カウントを奪いました。さあ連携というものは両チームどうでしょうか。小刻みにタッチを交わしてまたマルビンに戻しています。腕を伸ばしていく、空中技の速い技が脇固めに行きました。共にスピード、空中技、華麗なる動きがある丸藤とマルビンです。60分の一本勝負 GAC ジュニアタック5分が経過しましたが、おっと危ない、3カウント寸前で払いのけました。返していきましたリッキー・マルビン。静かな佇まいから手を合わせるか、首に手を回しました。この丸藤とマルビンは2月19日の前橋大会でシングルで対戦していまして、丸藤がその時は10分28秒フランケンシュタイナーでマルビンから3カウントを奪っています。ここはエスケープして、あ、戻りました。戻ったところに青木が待っている。青木がロープに振って、おっとカウンター、ドンピシャリのドロップキック、胸板に命中、両足を抱え込んでのカバーをしていきました青木敦史です。去年の12月健太と決別しまして、この丸藤と組みました青木敦史。
12月24日のリファ有明大会、自らのアスレトポイントで金本大河、金本から取りまして流出していたノアのジュニアタックのベルトを奪回いたしました。そして今年の1月15日大阪、大阪プロレスの小峠原田、桃の青春タックをまたもやこの青木のアサルトポイントでしっかりと3カウントを奪って初防衛に成功しています。腕寄りの構え、アームブリーカー、左腕を狙っていきました。今一度しっかり絞るか、ここは髪の毛を掴んでなんとか逃れた。前蹴りから青コーナーへ、自陣の青コーナーでタッチが交わされています。小川とマルビンの連携、ダブルのキックから腕を両方取って、おっと何やら挑発しながらフェイントを加えながら胸に張り手を食らわしていきました。走り込んで逆エルボー迎撃、すぐさまニュートラルコーナーの時からこれは読んでいた小川、ここにマルビンとマルフジがやり合っているブレンバスターの打ち合い、ブレンバスターの打ち合い危険だぞ。トップロープを越えて、そして放送席前には青木が落ちている。今度は切り替えた、危ない、エプロンサイドでの攻防、トラースキック、顔面捉えて飛びついた、外、腰からまともに落ちました。そしてこちら鉄柱攻撃、小川がその硬い鉄柱に青木の顔面を叩きつけていきました。さらには足をおっと鉄柱を使って4の字の体勢にして伸ばしていく、これ膝が壊れる、4の字にした、しっかりと今ロックが離れましたが強引に締め付けていきました。もう一度レフリーの隙をついて、もう一度今度はあと投げつけるようにして、この青木の左膝、今そのサポーターがあるその左の膝のあたりを的確に狙っていきました。そして先ほど転落していった丸藤は大丈夫でしょうか。エプロンサイドでの攻防、フランケンシュタイナーのような体勢で場外に落ちていきましたが動く気配がありません。そして釣り天井の構えを持ってきました。有明コロシアムに行くぞと叫んで、さあリッキー・マルビンが高い高い有明コロシアムの天井をめがけて釣り天井、一旦組み替えて、もう一度膝も決まっています。さらにはロープには近いところですが、3回目、腕も伸びている、肩も決まっています。膝から落として、さあどうする、頭をつけた、あ、首に顎に手を回した、がっちりと両足、あ、丸藤はカットに入れません。先ほどの場外戦、エプロンからまともに転落していきました。空中での切り返しがどうでしょう、どこまで効いたかどうか。先ほどの映像では腰のあたりからまともに落ちていったようにも見えました。さあ丸藤が場外で動けない中、青木の、あ、こちら場外の丸藤の様子です。しっかりと呼吸を整えることができるか、ハイタッチをかわして、今度は青コーナー、さあ赤コーナーは青木が捕まる時間が長くなってきた。チャンピオンチームが捕まっています。逆エルボーで走り込んで、んリング下に行きましたよ、そこに、あっと丸藤の鉄柵へ、素早く戻って小川が青木のバックに回るか、足を取る、シングルのボストンクラブ、あ、後頭部を踏みつけていく、丸藤をカットに入れないようにして、そして戻ってくる、この余裕です小川義成。小川は前哨戦2月16日後楽園ホールで丸藤を下しました、4の字ジャックナイフ。そして2月19日前橋大会でこの青木バックドロップで沈めまして、シングルではこの小川は丸藤と青木に2月に入ってから2連勝ということになります。迎えた今日の有明コロシアム大会 GSC ジュニアタック選手権、7年ぶり7年ぶり2度目 GSC ジュニアタックへの挑戦です。上がろうとした丸藤をマルビンが的確に攻撃を加えてリングに上げません。10分が経過しました、60分の一本勝負、丸藤青木組2度目の防衛戦、他団体新日本から取り返し、そして大阪プロレス相手に初防衛、迎えた今日の戦い、ノアジュニアの重鎮小川義成、そして速さがある空中技があるリッキー・マルビン、このチャレンジャーチームを迎えましたが、現在のところ場外戦でようやく息を整えて戻ってきた丸藤ですが、チャンピオンチーム劣勢、抱え上げて落としていく、滞空時間が長かった、
有明コロシアムに爆音が響き渡っています。2カウント胸のあたりも押さえています。その間この青木は一人でつないでいかなければなりません。しのいでいかなければなりません。飛びついたがここは足を取られている。1回転ひねりを加えました。あっと鋭いトラースキック顔面の横を捉えた。チャレンジャーチーム優勢、バックに回ったジャーマンの構え、アウトを狙っていく、蹴り上げた、ヘッドバット、ローリングソバット、飛び越えたマルビン、あーっとカウンター、スピンキック命中。ここで丸藤にタッチがかわされた。戻ってきた丸藤、その場飛びのドロップキック、小川が避けている、バット宙を舞いました。フランチャ観光、さあ今度は小川が動けない中、丸藤がマルビンに照準を合わせてスワンダイブ式、反対コーナーまで行きました。コーナーに追い込んでキックで迎撃合わせていきます。足を払った青木がアシスト、そして正面からスライディング式のキック、青に染めたその頭をめがけてスライディングキック、引きずり戻してリングの中、スタンドの状態で逆にロープに振っていったマルビン、動きが止まっている。肩を越えてトップロープを挟んだ攻防、と外へ、なおも行くか、その距離を測るか、青木とやり合っている、飛べるか飛べるか、足を払った小川だ、このうまさだ、ここにいた小川、飛ぼうとした、今度はマルビンが来た、目の離さない攻防、相手の技を出させません。場外に飛ぼうとした丸藤、しかしその足を払った小川義成のうまさ、腕を払ってそのまま丸め込んでいく、ドロップキックやり返す、やられたらやり返す、トラスキックの打ち合いかわした、ローリングソバット、ストマックに当たった、後ろから来る丸藤、それを迎撃、あーっとトラスキック、全開式、相手の動きを読んでいます。読み合いになってきました。さあ白縫いをニュートラルコーナーから観光、背後から小川が来ます。まず白縫いを一発出しました。さあこの間に決めることができるか、場外に青木と小川、試合の権利は丸藤と丸美、さあダブルアームに捉えた、落としていくか、体重を落としていく、パワーボムの体勢、切り替えた、すり抜けて前蹴りからロープに行って後ろから来る、かわしている、起き上がった、あっと側頭部か、マルビンの蹴りが命中、あーしかしローリングソバット、背後から来たセカンドロープから、今のは見えない位置、死角だったでしょうか、マルビンから小川に、さあ小川、この小川をタイトルマッチに引きずり出した丸藤、円髄へ、後頭部へ、蹴り合いかわした、ヒルをブロック、ディニティ、ここは小川の動きが勝ったか、当然相手の動きというのを読んでいます。その先、一歩先、二歩先を読んでいる。15分が経過しました。試合の4分の1を経過、60分の一本勝負、ここで小川のバックドロップ、2.19 前橋でこのバックドロップで青木からスリーカウントを奪った小川義成、実におよそ7年ぶり2度目の GAC ジュニアタック挑戦、ヘビー戦線で活躍した小川がついにその照準をジュニアのタイトル戦線に持ってきました。スワンダイブ、迎撃された、そして非常に絶妙なタイミングでカットに入ったマルビン、青木を落としている、円髄への蹴り、さあブレンバスターの打ち合いか、前に落としたトラースキックかわしている、顎砕き、足を取って四の字ジャックナイフ、青木ザット、
の4の字で後楽園ホールで沈みました。丸藤ヘッドバット、ヘッドバットと張り手ストバックに連発、高い頭、体勢が崩れました小川。さあタッチを受けて正式に試合の権利を持って青木が入ってきた。プロレスの教科書とも言うべきその小川を相手に GSC のジュニアタックでチャンピオンとしてこの青木は小川をチャレンジャーとして迎えています。飛び越えた膝だ、左の膝、そしてブレンバスター、小川をブレンバスターで投げ込んで2カウントまで追い込んできました。ウルトラコーナーの最上段に青木が立って、おっといった、ウルトラタイガードロップ、顔面のハイキックで落としました。試合の権利、おっとアサルト、ベルトを取った時の初防衛もこの青木のアサルトポイントでした。腕を払ったが逆に足を取られている、足を取られた、かわした、小川がいい動きを見せている。膝を痛めつけて、その痛めつけた腕を取っている、青木が腕を取った、脇固めか、膝、ニーリフトを浴びてラリアットかわした、腕の取り合い、腕殺し、そして腕ひしぎ伸びるか、まだこらえた、さらにマルビンがカットに入りました。一瞬の隙を突く青木敦の腕ひしぎ逆十字、代名詞になりつつあるその関節技、青木の腕ひしぎカットに合いました。そして腕がキーワードになりそうだ。ニュートラルコーナーへ投げつけて、その腕を離さない、腕を掴んだままニュートラルコーナーの、おっと逆に投げ込んでいく、切り返した、ラリアット、小川ラリアット左腕、その痛みを感じないのか。試合の権利はリッキー・マルビン、マルフジ、あ、ロープを渡った、マルフジをまず落として顔面のハイキック、抱え上げたぞ、バックに取った、抑え込んだ、抑え込んだ、マルビン抑えた、スーカウント、ジャンピオンチームに追い込まれた。マルビン対青木、ボール合戦からラリアットをかわして丸め込んでいくスクールボーイ、今度はあっと STF、 一瞬で STF に入りました。小川が丸藤を落とした、丸藤入れない、丸藤入れないところで青木が STF を食らっている、しっかりと入っている、足もそして顔面も締めていく、しっかりと入っている、ロックしている、そのロックを取れるか外れるか、顔が曲がった、顔が曲がった、目の前にサードロープが見える、ロープブレイク、一瞬で入りました STF、 ロープに乗って勢いがあるわ、ここはかわしていく、体勢入れ替えて下から場外での丸藤のいいアシストがありました。小川がリングの下、そして今度はマルビンが孤立しました。まず青木の逆エルボー、そしてもう一度丸藤が往復していく、これで2往復目、3セット目に入ります。そして白の井の体勢、その場で1回転、そこにテイク、つま先でいったでしょうか、的確にあぶりヒット。20分がすでに経過しました。 GSC ジュニアタック選手権試合、チャンピオンチーム丸藤青木の2度目の防衛戦、現在試合の権利は青木と丸瓶、青木がリングの中央ボディースラム終わらせるか決めるか、青木がニュートラルコーナーの最上段、最上段に立ってダイビングボディープレース、破裂音がした、2カウント丸瓶返していく、マルビンはもし取れば3度目の GSC ジュニア体感、さあ巻き込んでスパイラルポセイドンを落としていった、垂直に落としていきました、2カウント、粘っています。さあ
ベルトを取った時も、そして初防衛もこの男青木敦のアサルトポイントでした。スパイダルポセイドン返された。しっかりとロックして必殺技、アサルトポイントに行けない。グレーのキック、脇固め1回転、そのまま抑え込んでいった。取れません。スリーカウントが入らない。返していった、外部の蹴り。そして小川と丸藤がやり合っている。試合の権利はアサルトポイント。早すぎる。おっと崩れた。小川がのしかかるような体勢、アサルトポイントに行きましたが、さあ現在丸藤が下。バックドロップ、ドロップキック、横から来た。そしてなんと禁断の知らないか、一回転したジャーマンの体勢、投げ込んだ。さあマルビンが雄たけびを上げた。アーサルトーブ、パドルか、パーバブ落としてガッチリ入っている。ツーカウントです。あっという間にチャンピオン劣勢。小川がバックドロップを先ほど放ちました。そして今度はロープが近い、トップロープに据え付けてマルビンが狙っている。目の前にいる青木、後ろから小川が来るか。まずマルビンが行った。ああフランケンシュタイナー、ガッと力が入った、魂がこもったラリアット、正面からまともにラリアット。マルフジ入れないか、どうだ、カットに入りました。波状攻撃、チャレンジャーチームの波状攻撃。これまでジュニア戦線に名乗りを上げてこなかった宇賀義則、沈黙の時代が続きました。しかし自らのフィールドであるこのジュニアのタイトルマッチに乗り込んできた。さあリッキー・マルビンを伴ってサンタマリア、頭から落とされた、どうだ、お、ツーカウントです。ツーカウント、まともに入った。小川と丸藤がやり合っている。さあそして勝機はどちらに、勝機はどちらに、最上段からにダブルのニードロップ、胸板に命中、2度目の防衛に黄色信号か。腕を取る、腕ひしぎ逆十字、ロックしたマルビン、ロックした、ロックが外れると危ない、腕ひしぎか、戻って腕を決めた、そのまま伸びている、まっすぐに伸びている、どうだ、捉えている、止めた、腕ひしぎ、また青木だ、青木が決めました。チャンピオンチーム防衛成功、がっちりと入った腕ひしぎ、またもや青木が決めました。第13代王者丸藤青木組、2度目の防衛成功です。7年ぶり、7年ぶりにジュニアタッグに挑戦した小川ですが、一足先に早々とリングを後にしました。リッキー・マルビンが敗れました。そのサポーターも取りながら、あっという間に姿を消していきました小川義成です。2度目の防衛に成功、自らのもとにその青いベルト、ジュニアタックのベルトを取り戻しました。戻しました、丸藤青木組、2度目の防衛成功であります。23分51秒変形の腕十字、高々とトロフィーを抱え、そしてそのベルトを手にしました。23分51秒、このリッキー・マルビンの腕を伸ばしました。これで去年の12月にリファ有明で新日本から取り返したこの青い GAC ジュニアのタッグベルト、1月大阪で大阪プロレスの桃の青春タッグ小峠原田組に初防衛成功、そして今日このノアの有明プロシアム大会 GAC 4大選手権、小川マルビン組の挑戦を退けまして、見事2度目の防衛に成功、 V2 であります。第13代王者として2度目の防衛に成功、またもや一つ階段を上がりました。
報道陣の撮影に応えました。丸藤青木が見事に2度目の防衛に成功。リッキーマルビンは変形の腕十字固めこらえることができませんでした。そして気になるのは小川ですが、敗れた直後にマルビンを気遣うこともなく一足先にリングを後にしています。プロレスリングのは有明プロシアム大会 GSC4 大選手権その最初の試合 GSC ジュニア